ちは、川根義弘です。今回は遠藤四段に3ヶ月で合格した相談審査の受け方について話していきたいと思います。で、僕は、そうですね、もう約12年ぶりぐらいですかね。12年ブランクがあった。12年ブランクがあって、そして、3ヶ月みっきり稽古することによって遠藤四段に合格することができました。で、僕は、東京ですね、東京武道館で、受診して2回目ですね、2回目に合格することができたんですけども、その受け方、合格できた受け方とどういった技を打っていったのかについて話していきたいと思います。で、やはり一番重要なのって風格なんです。で、風格って結構定義が難しいんですけども、姿の綺麗さなんですよ。例えば初めの尊虚の竹刀を構えた尊虚の姿勢がかなり綺麗だとか、こうやって猫背になってないとか、そういったところからも全て細かいところまですごく審査員の方々は、先生たちは見ているんですけども、その風格が、まあ、まずもう大前提なんですよね。余談なら余談の風格がある剣道をできているか、まあ、五段な五段に、その段位ごとに風格のレベルがあるんですけども、その風格がちゃんとそれに見合ってないとダメなんですよ。ダメだし、そのもうどんどん熟練度が上がってくると、もう構えただけで、構えを見ただけでその人の強さっていうのが分かってくるんですよ。まあ、あと素振りとかです。もう1回の一打打つ姿を見たら、まあ、その人がどれだけ強いのかとか、どれだけ稽古をやってきたのかっていうのがもう一目瞭然なわけです。ですので、この風格っていうものがものすごく重要なんですよ。で、この風格をじゃあどう上げるのかって言ったら、これはもう先生からすぐチェックしてもらった方が一番早いんですよ。そして、真似するんですよ。講談社。講談社の真似をすると。で、真似るは学ぶから来てるんですけど、講談社を真似ることによって、まあ、風格がある。そういった姿勢になって、少しずつ。そういうところから僕は始めましたね。どういう姿勢が、どういう構えが、一番その、強そうな雰囲気を醸し出すとか、審査員がかなり、あ、この人はやるなと思えるような風格を出せるかとか、そういったことも考えながらやっていくと、稽古を積み重ねていくと、かなり風格っていうものは身についてくると思います。あと、実際に、相談審査で重要なことは、もうやはりその面なんですよ。面を一本入れるか、王子技を決めるか。もうこのどっちかだと思います。まあ、強いて言うなら、出後手ですかね。出後手。で、まあ、やっぱり、どの段もそうですけども、面がやっぱり一発決まんないと、なかなか合格することはできないと思います。やはり、この面打ちですね。もう面打ちがもう基本中の基本だし、やっぱり、360度、どういう状態から見たとしても、面が決まったか決まんないかって一発でわかるんですよ。例えば、小手とか胴とかって、右、まあほとんど、相手の右の小手ですけど、右の胴とか右ですけども、それって結構、審査員の方々が見えにくい角度ってあるわけですよ。そうなると、小手とかよりも、やっぱり面なんですよね。もう面ってやっぱり、もう、どっからでもわかるじゃないですか。なので、この面技っていうものをかなり、自分の武器にしてほしい、一つの技で、それが自分の、まあ、武器にもなるんですけども、
まあ、寝技もいろいろあって、まあ、その、王子技もそうですけども、まあ、自分が得意な打ち方、自分が好きな打ち方っていうものを研究して、この面技をまず一本。これは自分の最高の打ちだ、最高の面打ちだっていうものをまず 見つけてほしいことですね。そして、二つ目の王子技は、面返し道とか、相手が右に来たところを返してどうとか、面返し道とか、あと面すり上げ面とか、そういった相手が、相手の技に対して応じて、打つ技ですね。そういった技を、一本、これは自信があるっていうものをまず身につける。僕の場合は、あれですね、面返し道と面すり上げ面、この二つはかなり練習しました。練習というか、稽古ですね。ですので、実際に、二人目の、相談審査の時の二人目の相手で、面会指導と、面会指導は決まらなかったんですけど、一応その技も見せて、そして最後の面すり上げ面はかなり綺麗に決まったんですよ。で、そういうこともあって、まあ、面と、僕は面すり上げ面を決めたことによって、3ヶ月でも合格できた、と僕は思います。し、実際その動画を見ても、そういう風になってるなと。あ、ちゃんとこれなら、審査員の方々が丸してるなって、そういうのも見えたんで、そういう、この面技と文字技ですね。これをメインでやっていければいいなと思います。おそらくこれって5段にも通用することで、5段でもかなり面1本、または、返し道、面すり上げ面、そういった文字技を決めると、5段でも合格するなっていう感じです。であと、出後手。まあ、これは、持っといた方がいいなっていう技の一つで、相手の面がものすごく速すぎて、相面が間に合わない時ってあると思うんですよ。そういう時って、出後手。もう面が来た瞬間、もう後手を抑えるっていう。その、出後手も一応持っといた方がいいですね。ですので、簡単に言いますと、四段に合格するためには、面打ちをまず覚えると。自分に納得できるスピードのある面打ち。そして、綺麗な面打ちですね。そして、王子技。面返し道とか、面すり上げ面とか。そういった王子技も覚えておく。そして、出後手。もう、この三つなんですよね。この三つを、自分でも、緊張せずに打てるように、稽古しておくと。そうすると、あなたも、商談できると思います。では、これで、僕が、3ヶ月で、剣道4段に合格した、意識したことですね。それを話しました。この動画がいいと思いましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。また、下の概要欄にあるメルマガのところからフォームを、登録していただけると、僕の本ですね。まあ、これも剣道のことが書いてあって、結構ストーリー形式で面白く書いてあるんで、まあ、ぜひこの本を読んでほしいんですけど、下のフォームから登録していただけると、この僕が書いた本の、電子書籍版を無料で、プレゼントしています。ですのでそちらも合わせてご覧いただければと思います。道です。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。また他の動画でお会いしましょう。